ハロー YouTube。 今日は岩清水八幡宮さんの信長塀の前に来ております。じゃじゃーん、この壁は織田信長が天正8年1580年に寄進した土壁です。耐久性耐火性に優れており、火から守るように作ったのじゃないかなと思います。ではこの場所で暗唱します。暗唱するのは二戸稲造先生のこの言葉です。ではアイマスクをしてください。ではお願いします。愛国心と国際心とは立派にいる同時両立し得るのみならず、国際心は愛国心の延長である。愛国心なし国際心はありえない。二戸稲造。はい、成功です。では Together Together we will make Japan great again。 ではいってらっしゃい。